街道を外れて参道を行くとはいかがわしいやつ。ここ仏法王法に歯向かう悪人の輩は世にあだなす魔物も当然。このあその奇想の浮きれた尋常でない面相、何かに疲れたものの目じゃ。厚かましいにも程があるぜ。よこせと言われて、はいそうですかと獲物をくれてやるバカがあるか。おとなしく聞き分けたが得ぞ。先ほどの世にあだなす荒くれの者らを片っ端から調伏してやったところじゃ。魂魄は不滅の我らなれど、法力の前に魔性の身では抗えぬ。うつしを覆われ修羅道にさまよえることこそ口を敷き。なんだ、あっさりやられちまったな。不甲斐ねえ奴らだ。おい、虎姫はどこだ。まさか待ち伏せを喰らい、我らは谷結界にて一網打尽となったが、姫は馬で単身逃れられ前頭寺法然和尚を頼って大和の国へ。今となっては頼れるのは貴殿だけ。恥を忍んでお頼み申す。何とぞ虎姫様にご助勢を。怨霊らは江戸を目指しておったようじゃが、どちらにせよ一歩たりとも彼の地は踏めまい。江戸を覆う結界は霊峰富士の龍脈を源とする大大結界。ここ秋葉山とは比べ物にもならん強力な結界よ。お主も観念せえ。不穏の目摘み取らずに置くまいぞ。不動明王の徳をもって魔性を焼き払う悪霊封じのお札、ありがたい火炎の扇で即身成仏間違いなしじゃ。
知の断りに逆らうその技、知っておるぞ。おぼろの使い手が生きておったとは。覚えておれ。核のごとき姿なれど、懲り妖怪の類にあらず。それなし、おぼろや千獣という剣客で、未練あって浅ましくも宙に迷うておる。今宵、お主の囚身に呼ばれてこうして現れた。悪い話ではない。死ぬのが嫌なら取引をせぬか。生涯を捧げ、魔道に落ちながらも得得した我が奥義たち。できるなら誰かに残し消え去りたい。冷凍妖刀を思うままとする我が秘剣、受けると願わば、お主の一面我が魂魄にてつなぎ止めてみせようぞ。ムクロを野杖にさらす始末となりしは、我が弟子の裏切りのため、近江書欲しさにして皆を騙し打った憎きやつ。されどその弟子も切られ死にし、今となっては何恨むべきこともない。未練というのはただ一つ。魔道に落ちながら凄まじき修練の果て得得した、こうしてお主が来たのもおそらくは神魔の引き合わせ。魔界で知り得た合魂の奥義にて我ら一つとなれば、傷は嘘のように言えよ。たとえこの魂が流天の輪を外れ永遠に消え去ろうとも、剣のためならば一片の悔いもない。今はの清に珍しいもんが見えら。三途の川に溺れず済むってんなら藁だろうがつかむぜ。俺にゃまだ死ねねえ理由がある。刀を奪われちまった。取り返さねえと虎姫を泣かせちまう。目が霞んできやがった。助けるならもったいぶらずにとっととしやがれ。なんこりゃ俺だ。虎姫をかばって切られたのは狂言なんかじゃねえ。刀を守りきれずに死にかけてやがる。鳴神に潜入した里の忍びは20人、宝刀を盗み売ろうとするドクロ谷の忍び頭だ。真相を知った虎姫を証拠隠滅に切ろうとしやがったやつだ。お札の荒領事が聞きやがったのか。すっかり思い出したぜ。命を預けたあん時の幽霊がおぼろ流とかの剣豪で、習いもしねえのにとんでもねえ剣の腕はそのせいか。よりによってこの俺が片恋の女のために。ちくしょう、思い出した途端に胸が苦しくなってきやがった。大和の国だと言ったな。